はい、どうもこんにちは、おもチャンネルです。さあ、今回はね、はい、こちら見ていきましょう。はい、話題のトミカですね。はい、今回は、アサヒ飲料さんのね、キャンペーンで、スーパーなどでね、配られている、スプラッシュトミカ。はい、こちらのね、2種見ていきたいと思います。はい、このキャンペーンね、簡単に説明するとですね、今月の頭ぐらいですかね、僕が知ったのは7月の6日ぐらいだったと思うんですけども、まあ、いろんなね、スーパーなどでね、キャンペーンやってるんですけども、まあ、アサヒ飲料さんのペットボトルですね、まあ、店頭に行ってもらえば、種類わかると思うんですが、ペットボトルのジュースを4本買うとね1台もらえるキャンペーンですね。で、うちの子供とかね、ほんとカルピスウォーターが、まあ、出かける時とかにこれ結構持ってたりするんで、で、スーパーで買うとね、まあ、1本、まあ、僕ライフで買ったんですけど、あれだし、69円だったかな、定価。税込みで74円だったと思うんですけど、さらになんかポイント10ポイントついて、まあ、めっちゃ安く買えたんで、まあ、カルピスウォーターとね、あと16茶をね、ちょっと混ぜて買って、2つね、いただいてきました。まあ、キャンペーン自体ね、どの店舗でいつね、行われるとかね、ちょっとわかんないんで、まあ、僕もね、急に近くのお店であったんでね、まあ、そろそろ全国的に出回るんじゃないかと、そんな感じで思ってますね。結構ツイッターとかでも出現情報聞いてたりするんで。さあさあ、それではね、ちょっとね、見ていきたいと思いますが、まずね、こちらのトミカなんですけども、まあ、トミカと言ってて、で、これね、ちょっとだけまあ、紛らわしいって言ったらあれなんですけどね、これ画像はイメージなんですよね、ここね。この写真はイメージになってて、ダイキャストのトミカが入っているわけじゃないんですよ、僕が聞いている情報だと。で、これ写真見るとね、普通のトミカに見えるじゃないですか。これが入ってるわけじゃない。あくまでイメージ。で、どんなものかというと、多分ね、この辺に、材料名書いてますよね。まあ一応非売品で、で、本体が ABS ですね、ABS。まあ要するにプラスチックのような、ね、素材でできている、まあ巷でもよく言われてますが、まあハッピーセット的なトミカ。うん。そんな感じで言われてるんで、まあそこだけは注意していただきたい。で、最初ね、何も情報出回ってない頃、このトミカすっごい転売屋さんとか、めっちゃ買い占めてて、めっちゃ高値で取引されてたんですよ。で、今はね、すっごい値段下がっちゃってるんで、まあもうどうしても見つからないっていう人は多分2つで多分ね500円ぐらいで売ってたりもしたりするんで、まあそのあたりもちょっとねチェックしてみてください。前はね1台2000円とかなんかそんなのを見た記憶があります。さあ、それではね、ちょっとお話長くなっちゃいましたかね。早速ちょっとこれ見ていきましょう。まずさっきから見えてるパッケージですね。上が A タイプで B タイプね、正面こんな感じなんですが、まあどっちが正面かわかんないんですけども、後ろに回してもはい同じデザインになってますね。で、蓋の部分ですが、よいしょ、こうしようかな。はい、こちらにはトミカ50周年のロゴ書いてますね。反対側も同じようにロゴ書いてます。まあ、なので、このね、箱は結構なんか僕好きで、ね、うん。まあ、この箱のデザインを集めてる人にとっては、なかなかいいアイテムになるんじゃないかなと思いますね。で、上の部分は、はい、こうなってて、で、そこはこんな感じで注意書きですね。さあ、それでは A タイプの方から見ていきましょうか。ちなみに多分元になってるというか、まあ、ベースがね、この71番のホイールローダーだと思うんで、まあ、最終的にはこことちょっと比較とかにしたいと思います。さあさあ、それではパパッと参りましょう。まあ、スーパーで買って、あれですよね。まあ、実際にこのトミカ手に入れるには、まあ、200円ちょいなんで、まあ、安いっちゃ安いんで、見つけた方はぜひ、ジュースとか買ってね、手に入れるといいと思いますね。ていうか、おお、箱パンパンに入ってる。結構、大きいな。ではでは行きましょう。まず一つ目、スプラッシュトミカ、働く車 A タイプ、参ります。ドーンと、おあ、でもなんか僕想像してたより結構いいんじゃないのみたいな、そんな感じかな。あー、まあ、でも位置づけ的には確かにハッピーセットっぽい感じですね。密閉された袋に入ってる。で、なんかあれギミックがあるんですよ、これ。面白そう。ではではちょっと開けていきましょう。さっくり。はい、まずこちらが車両で、あとこれがあれですね。なんて言うんだろう、発射させるやつ。ね、よくありますよね、こういうやつね。はい、中の方はとりあえず、はい、こんな感じになっておりました。まあなんかおまけ程度かなと思ってたんですけど、結構なんかいい感じっぽい。じゃあちょっと車両の方見ていきましょう。はい、まずね、はい、フロントの部分こんな感じですね。大きな、これバケットって言っていいのかな、こんな感じになってます。白色の成形色ですね。まあこれ自体が全て成形色だと思うんですけど、はい、こんな感じでかなり大きいですね。稼働するのかな。あ、ここは特に動かないようですね。うん、なんか動きそうだったんですけど、一瞬無理やり動かさないように気をつけてください。で、はい、側面のデザイン横から見るとこうなってて、結構ね本当にさっきのこのパッケージ、これ自体は多分普通のトミカだと思うんで、いや、このデザインでちょっと出してほしいなと思います。非常にね可愛い。うん、逆にこれ普通のトミカだったらもうとんでもないことになってたんでしょうね、本当にね。すごいね。でも本当にデザイン的には非常に可愛いですね。で、ホイールとタイヤですね。ホイールはねおなじみね、こうトミカのねホイールのデザインになって
て、で、まあ、全体これ成型色ですね。非常にあの大きいタイプのものがね使用されております。迫力は満点ですね。で、色本当に可愛くて、ここのアームが緑で、あとこの端ごとリアフェンダーかな、でここは赤色になってますね。ここの部分は塗装っぽい感じですね、うん、で後ろの部分ですが、はい、こんな感じになってて、ここは緑色の塗装で、あとここがギミックですね。パネ見えてるんですけど、先ほどの、このこれですね、これなんて言っていいんだろう、スターターじゃないかこれこう差し込むことによって、こっちかな、発射遊びができるんで、後でちょっとやってみたいと思います。いいですね、なんか面白いですね。で、あ、後ろのあのここの部分にはこれ多分ね警告灯だと思うんですけども、こんな感じのね回転灯もついてますね。ここは塗装ですね。で、反対側のね側面はこうなっておりまして、まあ非常にあのデザインは可愛らしい。で、上から見ると、はい、こうなっておりまして、で、ルーフの部分ですね。はい、こちらはもうおなじみ三ツ矢サイダーのマークが書かれております。で、そこの部分は、はい、こんな感じになってます。かわいいね。ね、普通のトミカだったらよかったのよ、これ。で、ギミックですね。まあ、サスペンションとかアームの可動とか特にこう、ないんですけど、大きそう。ないんですけども、まあ、手転がしと、あとはこのね、先ほどのこのパーツ、これを後ろに差し込んでですよ。で、これ横から多分つまむと発射できるんで、行きましょう。3、2、1、9。わあ、結構早い。もう一回、3、2、1、ポーン！おー、ぶつかった。まあ、こんな感じで、結構、うん。あの、スーパーで安いで、ペットボトル4本買ってもらえるものにしたらいいと思うよ。全然、あの、ほんと、ハッピーセットみたいに、すごく、あれですね、もうほんとお子さんが喜んでくれるアイテムだと思います。サイズ感的にはね、あのハッピーセットって言ってるんですけど、そんなにめちゃくちゃ大きいものではないんで、ちょうど手頃な大きさだと思うんで、いや、これ楽しんでね、ぜひ最寄りのねスーパーのちょっとねジュース売り場とかね、まあ全国的にそうそうね、いっぱい開催されると思うんで探してみてください。楽しいこれ結構個人的にはあの価値あると思うんですけどね。まあ、ということで、はい、一つ目はね、スプラッシュトミカの働く車 A タイプでした。では続いて B タイプの方行きましょう。さあ、ではでは B タイプ行きましょう。 B タイプのデザインはなんか緑多めなんですかね、ちょっと控えめで、まあこっちはかっこいい感じかな、さっきの可愛かったんでね。さあ、ではでは見ていきますか。ジャント、お、いいですね。ではでは参りましょう。こちらも、あ、ギミックは多分同じですね。さっきのこうスターターみたいなのがついてます。で、車体も多分大きさ同じような感じだと思うんで、まあ、多分色違いになるのかな。さあ、それではね、出してみていきますが、車両に、よいしょ、はい、これがスターターと。まあ、このパーツに関しては先ほどのやつと全く同じですね。で、車体の方ですが、まあ、これもね、あの形一緒ですね。ではちょっと見ていきますが、はい、フロントこんな感じですね。はい、まずパケットの部分、こちらは大きな緑の成型色。こっちの可動はちょっとね、無理っぽいですね。で、側面、はい、横から見るとこうなっている。で、まあ、派手さはないですね。うん、こちらは緑と白色のツートーンですが、まあ見た目的にかっこいいというか、まあでもこれもやっぱ可愛い感じかな。うん。で、ホイールは同じようなデザインですね。大型のものが使用されております。で、後ろ行きましょう。はい、テールの部分はこんな感じですね。まあこちらはもうほぼほぼ先ほどと同じですね。緑色にあと白色と。で、ここがギミックになってて、バネ見えてますね。で、後ろの先ほどの回転灯の部分、こちらの車両は特に塗装入ってないです。白色の成型色です。で、反対側の側面ですが、はい、こうなっていて、まあ、こちら側も非常にかっこいい車両になってます。で、上行きましょう。はい、上から見るとこんな感じで、こちらの車両も同じく三ツ矢サイダーのマーク書かれてます。で、そこの部分は、はい、こんな感じですね。で、こちらの車両も、はい、ギミックの方は、よいしょ、これを差し込んで押すと、はい、発車遊びね、非常に楽しい。これ系のね、あの、おもちゃって、あれなんですよ。一見子供向けなんですけど、すごいね、あの、大人の男の人でもね、なんかね、素直にこう、楽しめちゃう。昔あの、なんかスーパーカー消しゴムとかあったんですけど、なんかそういったものをちょっとこう、ほんとね、思い出させるような、この、ね。バネで走る車ってね、結構男の人好きな人多いと思うんで、あの、ひょっとするとね、これあの、全国のね、まあお母様、ね、奥様見ていたらね、旦那さん喜ぶかもしれない。これ喜ぶかもしれないね。まあなので、お子様だけじゃなくて、ご主人にもぜひ、ちょっと、ね、
ブーロック茶を4本ぐらい買ってこうプレゼントしてあげると喜ばれるかもしれません。楽しい楽しい。まあということで、はい、2つ目ですね、スプラッシュトミカの働く車 B タイプでした。いいですね、かっこよかったですね。じゃあちょっと A タイプと並べてみましょう。はい、こんな感じになります。まあ違いといえばあれですね、ここのバケットのこのカラーですね、白色と緑色で、車体自体は全く一緒なんで、あとはここのカラーですね、このリアフェンダーが緑か赤かの違いと、あとあここか、ここの部分が緑と赤ですね。でここの塗装入っているのかどうかと、あとあれですね、この車ちゃんと運転席のところクリアパーツはめられてたんですね。それちょっと触れるの忘れてましたが、この辺りもちゃんとできてて素晴らしいと思います。まあといった感じでスプラッシュトミカ A と B でしたが、忘れてた、普通のトミカちょっと並びましょう。まあおそらくこのパッケージのこの車両自体はこのホイールローダー ZW220 ね、22番かな、これがあのベースになってると思うんで、ジャンプ並びましょう。いいねやっぱね、あのこれをベースに作ってほしいなってめっちゃ思う、これ出してみると。うん、ね、ちなみにこのトミカ自体はあのここ稼働してさらにこれ曲がるでしょ、でこの部分も動きます、でもちろん手転がしもできます。いいね、いやこれで出してくれたら嬉しいのになで3台並べてみるとこんな感じですね。あの大きさ的にはね、やっぱり今回のスプラッシュトミカの方が一回り二回りぐらいかな、こう大きいんですが、まあそんなにでもねめちゃくちゃ大きいものにではないんで、なんかもうミニカーとしては本当にあの1台2台はねこう持っておいてもね非常にいいんじゃないかな、そんな感じで思うんで、まあ本当ね、なんかも言ってますが、ぜひあのスーパーでお見かけしましたらペットボトルのジュースの方ね4本買って、ぜひ1台ねちょっとね手に入れてみてください。非常にね素敵な車両になっております。まあこのトミカと思って買うとちょっとね期待外れなところもあるんですけども、楽しいミニカーであることには違いないんで、お近くでね本当見かけたらぜひ一度ね手にしてみてください。はい、ということで今回はスーパーでやっておりますアサヒ飲料さんのキャンペーンでね手に入れたスプラッシュトミカ働く車 A と B ね、こちらのね2種類をねちょっと紹介してみましたが、さあ皆様いかがだったでしょうか。まあ僕ね本当結構ねキャンペーン始まった当初に必死こいてめっちゃ探し回ったんですよ。あのイオンでやってるってね結構探し回ったんですけど、結局なんか近くのライフで見つけちゃって、あ意外とあっさり手に入ったなみたいなそんな感じなんですけども、結構ねやっぱりね転売しようとしてなんかいっぱいね買って持って帰る人がいるんですよね。結局ジュースが安いからこのトミカ売っちゃえば、まあジュース自体はなんかほぼただ同然でね手に入っちゃうみたいな、そんな感じの感覚の人がねやっぱいると思うので、そういった方に目をつけられると一瞬でなくなっちゃう可能性あるんで、まあもし気になる方はお近くのスーパーでねちょっと店員さんとかにキャンペーンいつですかとか、まあ、ぜひちょっと確認をしていただいて、ね、気になる方はぜひね手に入れてみてください。まあでも探し回るよりはあのメルカリとかで、まあ、結構値段落ちているんで買った方がいいのかなと、労力を考えるとその方がいいのかなとも思っちゃったりもするんで、まあ微妙なところなんですけど、まあそのあたりはね皆さんでね本当あのご判断いただきまして手に入れてみてください。まあとにもかくにも結構なんか面白いミニカーであることでは違いないんで、まあ本当気になった方のね手にね渡るようにね願っております。まあ、ということで今回はねこの辺りにしておきたいと思います。おもチャンネルのタルでした。皆様のねチャンネル登録やコメント評価どんどんお待ちしておりますのでよろしくお願いいたします。あとツイッターやねインスタもやってますので、そちらのフォローの方もねぜひよろしくお願いします。では今回も最後までご覧いただきましょう、本当にありがとうございました。またね他の動画でぜひお会いしましょう。ではではごきげんよう、さよなら、バイバイ。